今場所も初日2日目と連勝できています。今日は正代との対戦です。場所前にこの正代を求めて一日時津風部屋に出稽古に行った白鵬です。今日は右で張って右突き落とし白鵬。今日はどうでしょう、正代にちょっと嫌だったんでしょうかね。そうですね、まあ、あんなことやらないでも勝てるような気がしますけどね。あの白鵬は先場所やはり高安ですとか玉鷲にやはりこういった立ち合いを見せてますよね。そうですね、まあ、ちょっと正代もねちょっと飲み込まれてるところありますけどね、はい、まあ、特に顔をね上げていく立ち合いですね。まあ、離れやすいって離れやすいですね。